たちの音楽を演奏していただきます。ミルカミルカの皆さんです。どうぞ大きな拍手をお願いいたします。Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Somos Milka Milka。皆さんこんにちは。お元気でしょうか？私たちミルカミルカと言います。ちょっとここから日本語で、南米の音楽フォルクローレを、好んで演奏しているグループです。今日はこの場をお借りして何曲か聴いていただきたいと思います。最初の曲は皆さんよくご存知のコントルやっているエルコンドルコサという曲でした。ペルの曲ですね。
続きまして、ここから、歌も入っていきますので、皆さん手拍子など一緒にしていただけたらありがたい。こちらはね、失礼しました。次の曲はボリビアのグループハルカスの曲で、泣きながらジョランド・セフェと言います。ランバタという曲で有名になったメロディーですので、口ずさんでいただければと思います。
時間があれば楽器紹介などしたかったんですけど、ちょっとそれ難しそうなので、このまま曲いかせてください。今のは短い、失礼しました、ジョアンドセブンという曲でした。続きましてはマリポーサ、チョンチョという曲になります。そして続けていければ花祭りといきたいと思います。マリポーサ手拍子するとこありますので、皆さん合図したら手と足を鳴らしてください。お願いします。Con las manos de pom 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 de, con los tacos de. ちょっとやってみましょうか。ちょっとやってもう曲入りますのでよろしくお願いします。ちょっと押しているようですので続いていきます。続きまして花祭りです。アルゼンチンの曲になりますね。
がとうございます。グラシアス、花祭りでした。エル・ウマウア・ケイニョとなります。次はですね、エンクエントロスという曲になります。出会いという意味です。皆様の出会いを祝して一曲をお届けし、で最後に、これもボリビアのカルカスの曲で聴きたいという、ティックというリズムで喧嘩祭りになりますが、それで、締めたいと思います。食べ残しいいよ、いらないよ。ゴミ捨てて食べてね。ちょっとですね、気温の変化に弦がついてってないので、もうちょっと時間かかりそうですね。はい、ですね、こちらチャランゴという楽器、これからメインで彼やってますけどもですね、ナイロンでできてますね。で、温度に弱いです。こう日向と日陰がこうあるとですね、日向に行くと上がってしまってですね、日陰に行くと下がってしまうということで、ちょっと調整に手間取っております。すみません、内部のですね、じゃあちょっと楽器紹介をできるようなので、一番向こうの楽器を、サンポリアと言います。ちょっと音出してみてください。はい、ありがとうございます。もうちょっと大きい方も出してもらっていいかな。こちらトヨスと言います。大きさによって名前も変わっていまして、トヨス、サンカ、マルとなっております。総称してね、シークという言い方しまして、シークを見てる係をシーク係というそうです。ちょっと受けませんでした。失礼しました。続きまして、足利さん、ケーナ。主にメインの旋律を演奏しますケーナです。日本の下樫と同じ。皆さんトランよくご存知ですね、多分。ただ竹に穴を開けて、吹き口を消しただけの楽器です。準備ができたようですので。それではエンクエントロスです。
ありがとうございます。グラシアス。残すところ1曲となりました。ちょっとこれも太鼓持ちますね。一部の人間前出て踊りますので、踊りながら演奏しますので、皆さんも手拍子などよろしく。意味自体で失恋の曲なんですけども、なぜか曲は明るく陽気な感じがするという、そういうものです。Muchas gracias。ミルカミルカでした。素晴らしい演奏どうもありがとうございました。なんか暖かくなりましたね、本当にね。友達も
楽器がねすごいんですよね。ケーナっていう